久保建英、まさかの60分で交代になってしまう。え、なんで久保下げんの？サディクより交代早い久保かわいそう。久保交代してどうするんだろ。まんま今乗るさ。久保もういいよ移籍しようよマジで。久保が今回移籍しなかったの、ほんとキャリアの無駄。久保は残留したのを後悔してるはず、多分いろんな考えで残ったんだろうけど。ソシエダは絶対に今乗る切らないし、久保がスペインにこだわりたい気持ちはわかるけど、もう無理だよこれ。ソシエダってか、今乗る本当にヤバいね。チームでダントツで一番の久保が生きる、久保を生かせるようなこと何もできない。サディク下げずに久保下げるとかさすがだな、素晴らしい判断だと思う。あとは久保がこのクラブから出るっていう判断すればもっといいチームになるんちゃうか。ソシエダの試合久保が出てなかったらサポーターでもなければ見る価値ないだろ。冬にプレミア行こうマジで。